諦めたら周りのこと思うよ。応援してる人たちのこと思ってみろって。あともうちょっとのところなんだから。俺だってこのマイナス10度のところしじみが取れるって頑張ってんだよ。ずっとやってみろ。必ず目標達成できる。だからこそイエローギバー。大丈夫だ、問題ない。断る。大丈夫だ、問題ない。だが断る。何これ。だが断る。何。